どんどん口が大きくなってる。嫌そうな顔してる。硬いこれ。あ、今回限界に来てる。あ、また血出てきた。痛い、ズキズキするこれ。手術かもしれない。嫌がってんな。お、これの？お、すごいね。入ってくんだ。入ってきたから。大丈夫か。すごい。すごい来た。来た来た。パパ呼んでるよ。何？ボール？あ、ボール投げた。すごい廊下。どれ？向こう。取れたのかと思った。何もないですね。
よ拷問なんだけど俺昨日やったんだけど。楽しそうだね。割るの楽しい。小麦も割る？お、また出てきた。嘘。何かな。今度こそうなぎじゃないの？その色うなぎじゃないかな。何？お前どんだけマッサージさせんだよ。じゃあこれはね、あれね、マッサージしてほしい時に使ってね。うん、はーい。ふざけんなよお前。でもすごい気にはなるんだね。